ドラマには音楽がある音楽にはドラマがある男と女が織りなすドラマと音楽のタペストリードラマって無事か,無事か約束の日 一人高速を飛ばし、あの場所へと向かっていた。朝からずっと降りっぱなしの天気だったけど、予報通り、夜になって雲は散り、星空が広がった。うわーすごい。こりゃすごいな星ってこんなにあるんだね。<laughs> いや、これ、星しかないぞ、空。 ぎっしりで窮屈そう。こんだけ星があればさ、そりゃどっかに地球みたいな惑星もあるだろうなって思っちゃうよな。宇宙人いるだろう、この感じは。<laughs> そうね。そしてその星でも同じようなこと言ってるんだろうね。<laughs> いや、ロマンだよ、ロマン。天体観測にはまる人の気持ちがちょっとわかるかも。あ、流れ星どこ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 ,どこあ、消えた。ええー。<laughs> 焦るだろそりゃ <laughs> でもさりょうちゃんよくこんな場所知ってたねふんふんふんまあな俺の秘密の情報も駆使して調べあげたんだどうせグーグル先生でしょ星穴場検索って <laughs> ごめんとでもネットは一気に拡散するから穴場もすぐ穴場じゃなくなっちゃうよな多分ここも今のうちだよ 穴場なのは。そっか。じゃあさ、一年後の今日、また来てみようよ。どうなってるのか確かめにさ。おおいいなそれ。観光名所になってるに一票だな、俺は。私は一気に盛り上がるけど、ブームが過ぎて落ち着いてるに一票かな。<laughs> よし。じゃあ、星にちなんでさ、当たった方の願いを一つ叶えるってことにしようぜ。 いいわよ。じゃあ一年じっくり願い事考えとくね。考えすぎじゃね。<laughs> <laughs> ちょうど一年前、俺とミキは郊外にある星がきれいに見えると噂のスポットにいた。満天の星空に感動し、太古からずっと変わらぬ星の景色に自分たちを重ねた。疑いもなく、 俺たちもずっと変わらないんだとねえ竜ちゃんなんでそんなに不機嫌なのうん別に私なんか気に障ること言ったさあな何やそれ随分楽しそうに喋ってたなリュウ二とえキャッキャしやがって何それしてないし <laughs> そう 別にいいよ、どうでも。ねえ、りょうちゃん。どうしたのリュウジと付き合えばいいじゃん。みきはリュウジが好きなんだろ。何別れたいの、私と。は、別れたいのそっちなんじゃねえのか。あ、いいよ。別れてやるよ冷静に考えれば、なんてことはない些細なことの重なりに。 不要な嫉妬を募らせ俺は冷静さを失った大切なものと一緒に一度頭を冷やして謝ったところでもはや修復不可能だったそしてその後何度も話し合った末の静かな別れだった分俺の方ではどうにもできない未練がくすぶり続けたそのくすぶりを あの約束の場所に行けばすべて灰にできる気がしたのだおお外れたな俺の予想静かなもんだそこには一年前と同じ光景が広がっていたこぼれそうなほどの星と 静寂の夜。違うのは、隣にミキがいないことだけで。あっ、流れ星。どこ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 はい。ミキ久しぶり。なんでなんでって、約束じゃないどうやって来たのこんなとこまで。近くまでバスが通ってるのよ。一番遅い便で来たの。 一番遅い瓶って、そんな、帰れないじゃん。りょうちゃんも来ると思ってたから。<laughs> そのギャンブルは危険すぎるだろう。知らなかった私、ギャンブルは強いの。ああ。じゃあ、約束通り、私の言うこと聞いてくれるあ、うん。 どうしよっかな無理難題は勘弁してくれよ <laughs>。<laughs> じゃあ。何一年後の今日、一緒にここに連れてきて。